口に焼き物と言いましても、いわゆる一般的に言う陶磁器ってあると思うんですけども、とはさ陶器と磁器に分けられるんですけども、私どもが主にさせていただいているのは磁器、白い磁器になります。で磁器に、一鎮と言いまして、こう粘土をこうマヨネーズのような硬さに調整したものを、ケーキのデコレーションのように絞り出して絵を描くという技術に特化した焼き物を作っております。通常、焼き物の絵付けというと筆で描くことが多いんですけども、まあ、筆を使わずにこう粘土を使って立体的に絵を描くというのは少し珍しいかもしれないです。手に取っていただいた時に、まあ、少しボコボコと凹凸が出るので、その凹凸が、手に馴染むというか、まあ、気持ちの良いもので、まあ、あるべきだと思ってますので、そのあたりにやっぱ一番気をつけているつもりでおります。うちの先代がよく言ってたのが、先代が作ったものは先代だから作れた。で、僕がやるときには絶対物は変わらないといけない。人が変わるんだから物は変わると。でないと同じことをしててご飯が食べられるほど簡単な世界ではないですし、だからいろんなことをこう望まれるものとか、こう流行るものもそうですけども、まあ、時代時代で変わってくると思うので、その時代とかその皆さんの要求に応えるということで自分がこう変わっていけないと対応できないような気がするので、まあ、そういった意味でも常にこう新しいものにチャレンジしていきたいなと思います。